こんな出来損ないでごめんね。だけど本当のところこのままダサいセリフも口をつけばほらリアルになる。明日にはまた全部忘れて、きっと自分にすらも呆れて、思い切りせずに頭の中はブルーで、ああこんな夜に月にすら見捨てられ、暗がりを照らすような言葉探して、いつも調子はどうとか聞くけどさ、本当のところどうだっ